新庄監督、猛抗議。日本ハム新庄剛志監督が珍しく球審に抗議を行った。3回2アウト2塁で打者、郡司がカウント1ボール1ストライクからキャッチャーゴロに倒れた場面。郡司は自打球とアピールしたが、木内球審は認めなかった。新庄監督は一塁側ベンチを飛び出して木内球審に抗議も、もちろん判定は覆らず。自打球はリクエストの行使ができないと定められており、リプレイ検証も求められなかった新庄監督は首をかしげながら、ベンチへ引き下がるしかなかった。頑張れオリックス、整形ラッパズボンに負けるなハムなんか、茹でてぐってしまえ。良いと思う。マジで打線どうなってんのよ、ゴールデンウィーク休暇かい。杉谷みたいに過剰にアピールしないと。ファイターズって好調だと思うのだけど、ファンの方はコメントが辛辣ですね、チーム嫌いなの？僕、私が考えた最強スタメンじゃないと納得できない全国の監督さんたちだもん。昨日の岩本の YouTube のコメントもひどいぞ。普通の人はコメントとか書かないんで。ひねくれたおじさん、おばさんが皮肉を書いてるだけで純粋なファンの方が多いですね。珍しいね。リクエストできるできないって何を基準に決めてるの？審判が自分のジャッジに自信を持つことも必要なことだけど、曖昧な時はインプレイ続けて自らビデオ見るとか必要じゃない？今時抗議って珍しいし、ましてや新庄となるともっと珍しい。審判が自らビデオ見ることってないのかな？